どうもこんにちは。革靴の件です。今日は久々に制作動画やっていきたいと思います。まず今日はね、アッパー作りなんですけど、何の靴を作るかと言いますと、僕の自分で履く結婚式で履くための靴をね、作りたいと思います。ちょっと作業をかなり立て込んでいるがゆえにね、制作動画がなかなか撮れなかったんですけど、ちょっとね合間に進めていきたいと思います。で結婚式に履く靴なんですけど、今回制作動画で作っていくのはパーティー用ですね、披露宴ですね用に履く靴です。でもうその時に着る服とかも決まっていまして、でそれに合わせてどういう靴作ろうかなってずっと考えてたんですけど、今回はですね、今までね作ったこと実はないですね、スペクテーターシューズを作ろうと思います。スペクテーターシューズというのは、コンビシューズなんですけど、もともとイギリスの方で上流階級が競馬とか、あとクリケットとかポロとか、そういうスポーツ競技の観戦をするために履く靴として作られたそうです。もともとの歴史としては。なのでスペクテーターシューズのスペクテーターは観客という意味ですね。でスペクテーターシューズは茶色と白とか黒と白のコンビになっていることが多いんですけど、そういうのをスペクテーターシューズと呼ぶんですけど、なんでツートーンなのかっていうと、ちょっとこの辺微妙なんですけど、おしゃれをしてそういう場に行くっていうのは社交の場で見られるところでもあるので、目を引くおしゃれに装うためのものとして目立つツートーンになったのかなみたいな、そんな感じっぽいです。で、そういうスポーツ観戦から始まり、その後はジャズミュージシャンとかが結構履くようになったみたいで、ダンスする時の靴がね黒と白のツートンになってたりとか、アメリカの方のジャズとかロカビリーとかそっち系のイメージも結構強いんですけど、そういうスポーツ観戦から始まって、そういうミュージシャン系っていうか、ダンス系とかにも取り入れられたみたいな、そんな感じで、だから言ったらパーティーの場には結構合うんですよね。フォーマルな靴ではないというか、おしゃれに装うための、見せるための靴でもあるので、こういった披露宴みたいなのには結構合うかなと思いまして、スペクテーターシューズはね作ったことがないんですよ。昔既製靴たくさん買ってコレクションしていた頃はスペクテーターシューズは何足か買ったんですけど、で結構履いていて好きなんですよね。なかなか他で見かけることもないんで、結構気に入って履いていたデザインです。でスペクテーターシューズといっても本来は内羽かもしれないですけど、内羽も外羽もあるし、そのコンビのデザインの配色の仕方とかも結構いろいろあって面白いんですよね。で今回ちょっと自分用に初めてスペクテーターシューズで作ってみようと思います。で使う革、今回は茶色と白のコンビの靴にしていこうと思います。茶色の方がこちらですね。これボックスカーフですね。茶色いブラウンのボックスカーフです。ヒルチアのものですね。で白の方が理想を言うとホワイトバックスといって、鹿のね白い皮の裏側ですよねっていうのが一応本当は理想なんですけど、あんまりそういう皮がもう流通がないっていうのと、めちゃくちゃやっぱ汚れるんですよね。そうスペクテーターシューズの一番の問題はめっちゃ汚れが目立つ。白い部分に基本スエード使うんで、もう汚れたらね取れないんですよ。なので昔の人はそういう白い部分のスエード汚れたら塗れないんで、塗料とかで塗ってやると毛羽が潰れちゃうじゃないですか。だからできないんで、チョークですね、石灰を塗り込んで白くね保ってたみたいなこともあって、で昔のヴィンテージシューズでスペクテーターとか買ったことあるんですけど、本当ねチョークでね白くなってるんですよ。でもねチョークは結構アルカリ性も強くて皮にも良くないし、嫌じゃないですか、白い粉が落ちるのが。だからどうしようかなともいろいろ考えたんですよ。でせっかく結婚式用に作って結構足元悪かったりもするんで、土でね外でやったりするんで、その当日に汚れちゃうのもどうかなとか思ってたんですよ。でこのねただね白のこれめっちゃこだわり話しちゃうんですけど、白のこの皮どうするかがめちゃくちゃ問題で、スエード使いたいんだけど汚れやすいけどな、でも本当にクラシックなスペクテーター作るならスエードがいいしなっていう思いもあるし、スムースつるっとしてるね表側を使った白の革だったらそんなに汚れないですし、汚れてもそういう風に塗って直せるんで維持はできるんですよ。ただ僕のイメージの中でスムースを使ってるスペクテーター、自分でも思ってたことあるんですけど、やっぱりね
違うんですよね。求めるものが雰囲気が違っちゃうんですよ。なんていうか白のスエードの儚さの感じ、なんかこう結局白シャツとかだってそういう白いのを汚れず維持できるっていうのはもう階級の証みたいな、そういうね、なんかそういうふうに考えると嫌ですけどね。あと白シャツもそうだし、白いスーツとかリネンの白いスーツとか、だからそういうふうに考えるとなんか差別的でなんかちょっと嫌ですけど、もともとねそういう由来があるものであって、多分スペクテーターシューズも結局そういう上流階級のものだとすると、白のスエードを汚さないっていうのも多分そういう象徴だと思うんですよね。だから実用的ではないということで、ただ普通にカジュアルにも履きたいのでとかね、いろいろ考えた時に、白のスエードがいいけどでも汚れるスムースはちょっと自分の中のスペクテーターのイメージと少し合わないけど汚れない、どうしようかなっていうところで思いついたのが、もうそれらとも全然別な方向です。結局使うことにしたのはこちらですね。ちょっと白くて分かんないんですけど、皮を拡大します。パッと見るとこんな感じ。白といってもね200色300色あるじゃないですかっていう話があるじゃないですかで結構すごい大事なんですよね。特にこの靴の場合、真っ白すぎると結構こう自然な感じにならない、なんかちょっといやらしくも見えるし、ベージュすぎるとあんまりスペクテーターのこの白茶のコンビの良さが出てこないんで、そのまずベースの色味も大事なんですけど、風合いも結構大事で、この革は黒山川の白です。黒山川といっても色いくつかあるんで、これは白のやつですね。ちょっと拡大しますね。なので脂肪が入ってます。黒山川っていうと牛の皮のこの脂肪の表面に漆を塗ってある皮ですね。で以前ビスポークとかで黒山川で作った紹介動画とかもあるんですけど、こう拡大してみると白のベース、これ裏見れば白なんで、という白の割となんだろうな、白すぎないけどベージュすぎないアイボリーっぽい感じのナチュラルな白色ですね。そこに少し色の濃いベージュっぽい漆が乗ってますね。キラキラしてます。ありますかねこれで。黒の黒山川ってもっとやっぱり黒なのでめちゃくちゃ光反射してキラキラするんですけど、白だとそこまで激しくはないですね。遠目から見ると少しキラキラしてるなっていう感じです。これの何がいいかっていうと、まず全体の色味として結構自分の思うアイボリーのね色味ですねっていうのと、この脂肪が茶色が入っちゃうとそのツートーン感なくなっちゃうんじゃないかと思ったんですけど、実際皮合わせてみるとロックスカーフの茶色とこの脂肪の上に乗ってるこの漆の茶色が似てるんですよね。なんか色をね拾ってるんですよこっちで。なのでこの色合わせでも全然こうコンビ感は失われないし、すごくねフィットするんですよね。違和感がねないです。この革自体が白なめしといって、普通の革一般的なのだと谷なめしとか黒なめしあるんですけど、それらとはちょっと違うなめしでかなり柔らかいね表情してるんですよ。革の素の表情自体があんまり艶もなくてですね、こう白の革のちょっと持ついやらしさみたいなのがなくなってて、スエードに近いこう柔らかめな雰囲気を感じます。なので、この渋革とボックスカーフを合わせるというかなり異色の、しかも漆が乗ってるというね、ほんとすごい異色のコンビなんですけど、意外とこれ作ってみると相性いいんじゃないかなと思ってます。しかもこの黒ザンガーの白が白なめしの部分は少し経年変化で色が濃くなるらしいんですよ。でこの漆の部分、表面に乗っているちょっとこう色の濃い茶色の漆の部分は色が逆に薄くなるらしいんですよ。なんかねその辺の経年変化も見てみたいしっていうのもあって、今回この組み合わせで作っていきます。でデザインはフルブローグなんですけど、外羽のフルブローグでいきます。おそらく一般的なスペクテーターシューズで多いのは内羽のものだと思うんですけど、外羽のものもあるんで、今回ね外羽でいきます。
裁断していくんですけどね、めっちゃ見づらいですね。銀ペンって言って、銀色のインクが出るのを基本的には革の裁断とかで使うんですけど、こういう感じで線が見えますよね。で茶色とか黒の革ではいいんですけど、この白い革で銀ペンがね見づらいですね。さらにこの脂肪でこうちょっと目がチカチカするんでより見づらい。この黒ザンガは白の質感としては結構柔らかいですね。やっぱり単銀なめしともクロムなめしとも少し違う革の感触がします。なんていうかしなっとしたというか、張り感、張りもこしもあるんだけど、なんていうかな、弾力が他の革とはちょっと違う感じがしますね。ちなみにこの靴のデザインのイメージとしては、去年作ったナンバー24オールドスタイルブローグに少しね近いイメージを持ってますね。外羽のフルブローグでちょっとヴィンテージっぽい雰囲気もね漂わせていきたいと思います。銀ピング入れますね。これハサミがですねギザギザになってる刃がついてます。これでこれを使って皮を切っていきます。結構細かめなギザです。穴を開けていきます。ちなみにこの細いパーツ、これねスペクテーターシューズにありがちなんですけど、こういうね帯状の細いパーツが出るんですよね。出ないデザインもあるんですけど、今回はやっぱそのスペクテーターらしさを出したかったので、こういうパーツ、こういうパーツはね切るのも大変だし、皮のぶどまりっていうんですけど、皮の面積を食うんでね、ここが空間として開くので結構厄介なねデザインの一つですね。でこれに穴全部開けていきます。そして親穴開けたので小穴も開けます。それではミシンでアッパー縫っていきます。アッパーと同じ色の革を薄くすいたものを半分に折って作ったビーディングですね。これをトップラインに貼っていきます。トップラインにギザある靴ない靴あるんですけど、この靴はトップラインにギザを入れてるので、このビーディングを貼ることによってそれがねしっかり見えてきますね。カウンターライニングとカウンターアッパーに糊を塗って合わせて貼っていきます。アイレット
ハトメの穴をポンチで開けます。なんかだいぶ雰囲気が出てきましたね。ちょっと不思議な感じもしますね。この脂肪感があるスペクテーターってあまり見ないですよね。で最後このねライニング塗っていきます。ということでスペクテーターシューズのアッパーできました。綺麗ですね。スペクテーターはこの穴飾りの奥が、ね、白く抜けるのがまた穴飾りのこのブログ感をより強めて綺麗ですよね。とメダリオンですね。木型に軽いずりして位置を決めてメダリオンを入れました。この裏もこういう風に同じ黒ザンガー白を薄くすいたものを貼って裏に白が見えるようにしております。またねこの脂肪革のスペクテーターってあんまり見ないんで結構面白い、かなりいい感じにできたんじゃないかと思います。ということでまたね、作業の合間を縫ってこれを靴にしていきたいと思います。実は結婚式ならではでこの靴に合わせてね温めているものもありますのでそちらも動画で紹介していきたいと思います。それではまた。